先生先生，邪魔しないよ。これ。来よ。最終回となります。出演者のご紹介をさせていただきます。本日ご出演いただくのは静岡県東部を中心に活動されているフォルクローレバンドミルカミルカの皆様です。贩卖的印第安人传统音乐，但这些人全是日本人，都喜欢那个文化。皆さんこんにちは、ミルカミルクです。どうもお待たせいたしました。すいません。何せアマチュアバンドですので、うちらも楽しくみんなも楽しくって思ってやっております。だからもし音楽に乗ってきたら手拍子とかよろしくお願いします。1曲目は小鳥という題名のバハリージョです。まずはお聴きください。セバープレーベに行った。今のはこのハンガリーでね、可愛らしい曲です。見慣れない楽器がね、目の前にこうたくさん並んでるかと思うんですけれど、また時間がありましたらね、楽器の紹介なんかもお勧めさせていただきます。アンデスのね、音楽なんですけれど、なかなか耳慣れないというか、耳馴染みがない音楽かと思うんですけれど、少しずつね、皆さんに知っていただきたいと思います。
次はミラッサという曲なんですけども、普段こんなでっかいのはちょっと、なかなか演奏する機会がなくてやらないんですけど、今日は特別にここで大きいステージなので大きい楽器を持ってきました。これ結構ね、ビール瓶を吹く要領で吹けばいいんですけど、缶が長いものですからすごく息がいるんですよね。だからこっちの音とこっちの音が交互に交互で1曲を演奏するので、その、メロディーを楽しんでみてください。在吹，让大家赶快。トヨスというね、太って長い楽器を2人でこうメロディーを分けながら吹いた、曲ですね。はい、ミラッサという曲です。なかなかこれは本当に日本ではね聴けないんじゃないかと思うぐらい迫力があったんじゃないかと思います。どうでしょうか、いかがでしたでしょうか。ありがとうございます。今2曲やりましたけど、皆さんを温めるためのとりあえず聴いてもらう曲2曲やります。これからはちょっとアップテンポの曲をやりたいと思います。次は中如の花が咲く頃という題名なんですけど、中如っていうのは、南米の方では、乾燥じゃがいもが保存食として食べられているそうで、その乾燥じゃがいもの花が咲く頃っていうのは結局花は咲かないんですけど、
その頃に会いましょうっていう恋愛をテーマにした歌だったんですね。本当は悲しい内容なんですけど、なぜかめちゃくちゃ明るいテンポなんですね。私は結構好きな曲なので、皆さんよかったら手拍子お願いします。途中に私もこんななって手を振るかと思いますので、もしよかったら一緒にこうやって手を振ってもらえたらいいななんて思います。「
それではですね、皆さんもよく知ってる曲を次に、演奏させていただきたいと思います。コーヒールンバという曲ですね。いろんなバージョンで皆さんね知ってるかと思うんですけど、年配の方は西田幸子さんの曲ですね、知ってるかと思うんですが、若い人は、ピーナッツとか、もっと若いピーナッツは歌ってたかな、古いですね、南野じゃなくて若い人は荻野目洋子さん、荻野目ちゃんですね、歌ってましたね。荻野目洋子さんが歌ってましたね、コーヒールンバっていう題名で。はい、それでは、コーヒールンバ、やらせていただきます。昔アラブの偉い王さんが恋を忘れた哀れな男にしびれるような香りいっぱいの琥珀色した飲み物を教えてあげました。遠い南の夜空の星に聞こえる甘い恋のあの歌、分かりつかみの心がきっと甘いものの香りそのままに我を忘れる素敵なリズムコーヒー、我を忘れる素敵なリズムコーヒー、みんな陽気に乗って踊ろう愛のコーヒールンバ、みんな陽気に乗って踊ろう愛のコーヒールンバ、今聞いたことある人コーヒールンバありますね。ありがとうございます。意外と南米音楽が、原曲なんですよね。午後の部でやりますけど、もう一つランバダーが流行ったと思いますが、それも原曲は南米の方の曲なんです。次オルーロという曲なんですけども、効果音としてこれ分かる人いますか？正解、アルマジロです。生きてればこれ丸くなっちゃうやつですよね。あんまりにはなりません。ね、ダンゴムシじゃないからね。でこれは何かっていうと、これはなんでこんな音するんでしたっけ？はい、南米の方にですね、スペイン人が、黒人をですね奴隷として、連れてきた時、鎖を足につけてガシャガシャガシャって歩く音を、
模してですね、この楽器を作ってギギギギという音を模しているということです。次の曲も割と明るい曲ではあるんですけど、そういうちょっとこう暗い響きは隠れてるようです。でこの曲はコンラスマーノスパンパンパンって手拍子が入ります。その次にコンロスタットタンタンタンって足踏みがあります。足踏みがもしできなかったら手拍子だけでもいいです。このお兄さん、違った間違えたヘイヘイだ、ヘイヘイ、すいません、間違えた。チャンチャラランチャンチャンチャランチャランチャンチャンヘイヘイだ。これじゃこうやってやるのでそろそろだなと思ってヘイヘイをやってください。すいません、間違えました。じゃあ3分ですみません。オルーロという曲でした。南米の方行きますとね、この曲を使ってもう本当に大行列のようにですね、踊りながらもう一晩中って感じで楽しんでる地域もあります。オルーロという曲でした。ギリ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 ってどうでした？可愛いですよね。なかなか良かったと思います。
本日のですねメンバーの中にですね、こうすぐ近く出身が実は3人もいます。さあ誰でしょう。もう歩いてすぐ近くです。あ、真ん中にいますね。はい。見たことある人。まあ指名手配はされてないから大丈夫ないんですけれど、生まれも育ちもねこちらですから、そちらの池でウグイを使ったそうです。そんなことはないですか。そう、次はフェスタアイマラですね。はい、アイマラ族のお祭りっていう題名ですね。そう、アイマラ族のお祭りです。はい。いいかな。よし。ありがとうございました。フェスタアイマルという曲でした。なかなかねノリの良くて楽しい曲ではないかと思います。結構ケーナの練習曲として最初に、習ったりする曲でもねあります。小学校かなんかの音楽の教室、音楽のあれ入れるかもしれないですね、ちょっとしたメロディーとして。